はい、よし行きますか。はい、この奥だね。奥？何分くらい歩くの？5分くらいかな。5分くらい。こっちも行きたいんだけどね。うん。今日こっちかな。うん。ここずっと行くの。めっちゃいい道。落ち葉滑るんだよね。落ち葉って滑るんだよね。危ない。早い。大丈夫。前ここ歩いてたら真っ暗なんだよね。うん、あの何にもライト出してない。うん、つけてない。あの人がここから歩いてて発狂したんだよ。だいたいいつも人に発狂してんじゃん。今日ほんと春っぽいね。寒くないね。あったかい。風があったかいもんね。そう、まあ、これ以上風が出てもらっても困るけどな。うん、こんくらいならまだそう、アウトにはならないから。うん、左に行って階段があるから、うん、階段降りたら、うん、壊されちゃってるね。本当だ。ここから先、うん、やたら静かなの。超怖い、この階段。
滑る。雨の中ここ来たって泣きそうになったもん。え、もう転ぶしかないじゃん。よいしょ。よいしょ。それ一段がね、よく見えねえ。気をつけて。変な段差になってんだよね。これ怖いよね。斜めってない。着いた？着いた。防空壕みたいなのがあるから、うん、こっちはあんま行かないように、うん、行って行って。前はこっちにも道があったんだよ。あ、道っぽいじゃん。行けなくなってたんだから今行けるのかな。あ、ほら、うわ、すごい、あそこで崩れちゃってんの。うん、でここ踏めば分かるんだけど、ここ踏んでみ。これ向こう側にずーっと落っこってくる、地面ごと。柔らかい。そう、危ないんだよこれ。これ岩場気をつけてね。はあ、え、嘘でしょ。こっちこっち。ねえ、はあ、嘘でしょ。大丈夫、ここ滑んないから。よいしょよいしょ。着いた。着いた。着いた。春になるとね、どうした？顔に虫がくっついてて。春になると、うん、桜の木があるのかわかんないけど、ここ花びらだらけになるの。へー。と同時にここで、あの、昔なんか肝試しじゃないけどやってた連中がいて、女の人が歌いながらどっかから出てきて、うん、この辺フラフラしててまたどっかに消えちゃうって話が。うん、いや、こっちにな、あそこに道があるんよ。道？ここ。これ？ここに道があるんだけど。これ道なの？うん、行ったらタヌキがいっぱい出てきた。お友達かな？そうそう。よいしょ。こっち。いや、ここで待ってたら女の子が出てきたら撮ってみたいよね。来るんじゃないの？来るかね。うん、来ちゃう感じかね。ちょ、電気消してみ。ちょ、持ってみ。ん？手が疲れた。うん、よいしょ。何か映るかな。照明落としてみるか。あっちに道？ん？あっちに道？道はあるけど、そこは山だね。道はそっち。そっち方面。
何？何？何の音？なんか足引きずなんかザザザザみたいな、うん、歩いてる音聞こえてたから。あるんかな。あるんだけど、うん、あそこお寺、うん、でずーっとこっち来て そっちがそっちに家がある。あそこに光ってるでしょ、うん、あっちに家がある。ここは山だね。下までずーっと山、うん、ほらあそこに今ちょうど車がそうそう見えるでしょ、うんうん、だからあそこからこっち側は民家はないね。やめて。大事なのこっち側だから。そう。よいしょ。こっち見に行こう。ここ防空壕。うわ石落っこってきてるな。防空壕なのかわかんないけどそうみたいな穴。以前あの来た動画、うん、ではそう向こうまで行ったんだよ。危ねえ向こう今。ワンチャンここ全部崩れてきたらねえアースクエイク食らうようなもんだから。ここに1個、そこに1個、もう1個向こうに2個ある。あ、2個なんだ。そう。そう、何なんだかな。そっちのライト、LED チカチカするな。なんでなんだろうね。一番強いので照らしてみて、向こう。あ、これだったら大丈夫だ。これは何なのなんかちょっとまず調べてないんだけどね。で、あの辺ボコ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 落っこってるの全部あれ、落石だからね。そこまで行っても平気だけど、そこから向こう危ない。そこら辺まで、うん、これ中落ちてきて。よしよし、滑った。ちょっと怖い。で、女の人が出てきたら逃げるから。滑って転がしそうなんだけど、これ。はあ、危ない。よいしょ。じゃ落ち葉はね、危ないんだよ。知ってる？知ってるよ。ここら辺まで？うん。行き止まりになってるでしょ。行き止まりだね。そんなに深くないんだね。そう。これ何なんかなって、自然にできた穴なんかねなんて言ってたんだけど、なんか防空壕っぽくないって言って。だって自然って感じでもない。ああ、うん、あんま奥行くな。ここら辺まで、うん、この穴でやめてきな。同じくらい、こっちの方がちょっと深いんか。落っこってきてる。よいしょ、うん、なんか向こうにいるよりこっちの方がなんか怖いような気もするけどね。ねえ、怖っ。あ、これも落っこってきた岩なんかな。ん、わかん、そう、ここのが思いっきり削られてるんで、ここの岩が。だからようわからんけどな。うん、よくこの木、うん、生きてるな、うん、ほいしょ、うん、ほいほい、もう一回向こうも、どっちで、よいしょ。
ここにブルーシート引いて、うん、なんかお茶でも持ってきて、うん、なんかおむすびでも食ってくれって言われたんだけど、ピクニックすればいいんじゃないかねえ、でここの前で停電しながら待てって言われたのよ。うん、ちゃんと言ってくれってさ。嫌なの？あの一回来てる映像、うん、春に来てるんだけど、桜の木があるんかな、これあるから、これさ、大きいの上にほら、大きいの桜なんじゃないか。で、なぜか知らんのだけど、そこあるじゃん、そこの岩のところ、そこからぴったりここの広場だけ下が見えないぐらい花びらだったの。へえ。それ映像に確かあるはずで、こんなにあるんだからチラチラ落ちてくるかなと思ったら、上に葉っぱ、あの花がないのよ。嘘。なんだかわかんないよ。でも桜の花びらだったんでしょ。ピンクの桜の、桜かわかんないけど、ピンクの小さい花びらが真っ白になるぐらいこうに。何それ、めっちゃ不思議じゃん。そうで、そこに行った動画を上げたら、その鳥階段で載せたここの話、うん、その人も同じ体験してて、うん、で俺のはもう動画に残ってるわけよ。そうだね、見たったら、見たって言って、その動画をね、うん、で同じ体験してるで、そしたらその女の人が出てきたって。そっちから、あそこ俺がタヌキが出てきたって道、うんうん、から女の人が出てきて、ここでフラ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 してるんだって、自分たちに何にも声かけないでそのうちまでいなくなっちゃったのって。で、その人たち怖くなって逃げて、また後日来て、うん、あっち行ったら道が行き止まりだったの。俺も行ったんだけど行き止まりなの。多分さっき向こう側に道があったんだよって言ったじゃん。うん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 、あんな感じで途中から途切れちゃった。何なんだろうね。何だろうね。ここ不思議なとこな。まあ、心霊スポットってわけじゃないけど、うん、でもすぐそことそこが心霊スポットだからな、うんうん、そう、心霊スポットに囲まれた場所にはあるよな、うんうん、帰るか。よいしょ、こいしょ。これはこれはここ、これ以上なんか見る場所は多分ないから、うん、中まで撮ったしね。撮った。うん、あとあのタヌキの道行くかどうかぐらいだ。行って15メートルぐらいで行けなくなって終わり。すぐ終わるじゃん。そう、よいしょ。クマいないのはいいね、安心だね。もうほんと階段やだ。階段使いたくないんだけど。やだこの階段。変だよね。変。よかったよ。確かに。でももう受け付かれるんだけどね、これね。ねえ。カメラ重い。よいしょ。やだ階段。よいしょ。奪われるんだもん。よいしょ。暑い。暑いね。暑い、汗出てきた。コーヒーがすごくないっけ。でも風なくてよかったね。あ、森の中だからな。なんかお腹苦しくなっちゃうじゃんね。ここまでから向こう出ると車が出てくるから、うん、はい。
はい、今日はね、なんていうとこだっけ、六面堂六面なんとかこんなとこです、はい、はいね、過去によくわかんない話があって、トリさんも変なよくわかんない動画が撮れた場所なんでね、久しぶりに来たけど疲れました。はい、帰りましょう。お疲れ様です。帰りよ、せいちゃん。これか。できた？OK？ 止めれない。え？止めて？